ットラ実況チャンネル。安価で、かつ性能もまあまあの性能があると。それは耳のいい人が、他のメーカーの高いやつと比べた時にはやっぱり差があるとは思うんですけど、そもそもそんなに、なんていうのスタジオ録音とかそういう環境じゃないんでね、あんまり差ないんじゃないかなと思って、あと耐圧が130デシベル、まあ、そんなんなんで、とりあえず買っちゃいました。サウンドハウスさんのクラシックプロ CM15 テストです。前回のパート7からの変更点はそのマイクだけ、あとの、なんていうの XYH6 でヘッドセットマイクでボリューム関係、全てそのままでマイクだけを差し替えてます。なので単純にマイク比較ができるかなと。パート7パート8で、マフラー直上のマイクの音質比較ができるんじゃないかなと思ってます。アイドリングの感じはどう？多分ね、そんなに、まあ、あれはベリンガーも多分安いメーカーなんやろね。ベリンガーとこのクラシックプロ、そこまでの差は感じへんちゃうかな。どう？であと吸気音結局出すんかえて H5 出してますけど、吸気音追加して1個取ってます。これは実験、同時実験みたいな感じ。行きます。いつもの山坂道。
ベリンガーがさっき手に入りそうやったんで、それは別のところから買って、で今思ったよりも早く来たんで CM15 をしてるわけなんですけど、飛んでる。パート6やったかな、やった時にタービンの真ん前で、タービンの吸い口のところでマイクをつけて、まあ、それも良くなかったかもしれんと思って、今保険でというか同時進行で、つけてます。ライトの後ろ、ライトの後ろにマイクを設置しました。まあターボやから休憩は難しいかもしれんな。ビッグシングルやし、その辺どうなるか分かりませんけど、こうなった時にボリュームが乱れへんのよ。ボリューム設定がいけてんかなって、こうやって見なあかん。だからこの 98N はすごく便利。できた感じです。まあヘッドセットマイクとそのサウンドクラシックプロですか、クラプロ、これで多分いけるんだろうと思ってこう買い漁って、でまあ追加してね、そうやってエンジンルームとかねとかに手を出してますけども、基本的にはこの2つとカメラ本体のマイクという組み合わせでいけるんじゃないかなと思っておるんですけど、どうですか。出てきてるんで、ヤマト運輸が来てもうすぐ、ヤマト運輸来てからもう20分経ってないで、すぐ箱バー開けてバーって出して、バーって今です。そして今です。
U ターンします。 U ターン完了。袋行きます。最近で一番スカイライン乗ってんちゃう？ここ1、2年で面白いもん。まあどうせ乗るならなんか動画撮っとくかっていうスタンスなんやけど、もうだいたいこう一回りしたから、話すネタとかなんかパターンとかさ、一回りして二回りぐらいしてるんかな。だからちょっとこう自分の中でも変化をも出すのと、まあやりたかったことみたいなところでね、こうやってマイクで遊んでますけど、面白いよな。カメラのレンズと一緒でマイク一つで結構変わるんやもん。バイクちょっと家に入りかけてたよな、インカット仕掛けてたよな。ちょっとおい、あの車も買いってやつやな。え、インカット別にできるところはしてもいいんちゃうんとは思うんやで。完全に見えて、あ、太鼓もなければ。俺はね、まあこれ白線やしさ、ここええと思うんやけど、もう明らかに見えてんのになって思ったりしますわ。8回目でした。どんなもんやろ。そろそろ飽きてきたと思うやろ。これでなんとなくのいい塩梅、まあ今日はこの休憩ももしかしたら追加してるかもしれん、なんとなくのいい塩梅をこうある程度できてると思う、探せてると思うから、次は、まあ、パート9になるんですかね。ちょっと趣向を変えてやってみようかなとは思っとる。知らんけど、はい、そんなこんなで、いつもの山坂道終わって夕方4時となっております。夕日が眩しい中
皆さんのご視聴とコメントによってこのチャンネルは成り立っております。また次の機会、次の動画、次の場所でお会いしましょう。じゃあね。